Pas de soleil, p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 as de soleil. 9月10日8時8分、久しぶりの名古屋港西部ですけど、濁りはいいんだけど当たるんかどうか。頑張ります。どうしたな、ちっちゃいけど。
でかい。